ソードアートオンラインアリシゼーション。ようこそラースへ。なんだこれは。僕はユージをよろしく。ここはソウルトランスレーターが作る仮想世界、アンダーワールド。ここに住む AI はまるで人間そのものだ。彼らはこう呼ばれている人工フラクトライト。その世界には決して破ることのできないルールがあった。近畿目録。システムから逸脱する AI。 アリス、君は一体。この世界から抜け出すにはどうすれば。僕はずっと待っていたんだ。この森で6年間君がやってきてくれるのを。明日のお弁当楽しみにしててね。悲しみも弱さもすべてテスト中にどんなものを見て何をしたのか、今の俺が一切合切忘れてる。中の世界はどんな感じなの？講師の裏切り、それこそが人間の心なんだそうだ。フラクトライト、ラースではこう呼ばれている。あの男が何のためにザ・シードなんてものをばらまいたのか。逃げろ！戦うんじゃない、勝つんだ。僕はずっと待っていたんだ。君がやってきてくれるのを。近畿目録を作った氷協会とやらは何者なんだ。システムから逸脱する AI。 アリス、君は一体。待ってるわ、いつまでも。ソードアートオンラインアリシゼーション。